ふうさみふ布団にくるまったまま登校したいくらいなんだぞあどうしたんだじっと鏡なんて見つめてそんなに真剣にチェックしなくても寝癖なんてついてねさあそろそろ出発するんだぞ おっす、監督生、グリム、おはよう。おはよう、二人とも。今日は一段と冷えるな。<noise> あいか <noise>、急に立ち止まるんじゃねえんだぞ。 お前の足に鼻から突っ込んじまったじゃねえか。何グレートセブンの石像をじーっと見て、どかした おい、監督生突然ぼーっとして、具合でも悪いのかこいつ、朝からちょっと変なんだぞ。ええー、ホリデーの間に何かあったのオンボロ寮の鏡の中にグレートセブンが映る夢 まあ毎日グレートセブンゾを見てるわけだし夢に出てきてもおかしくない気はするけど僕も魔法師の小テストの前には寝ながら偉人の名前を唱えていたが話を聞くにそういうことじゃなさそうだな。 こわ、えー、っ誰そのミッキーってこの学園では聞いたことない名前だなあもしかしてこないだ夜中に俺様の尻尾ぽを踏んづけた時の話かうんうんこのタキは俺様のものなんだぞ。 ていうん,ん夢じゃないならゴーストの仕業とかあいつらいたずら好きだからなありえるんだぞあじゃあさ今度鏡にミッキーが現れたら。 学園長からもらったゴーストカメラで写真撮ってみればあれって魂の形を写す魔法道具なんだろ相手がゴーストでもバッチリ写るはずじゃんなるほど写真があればミッキーが何者か突き止められそうだな犯人が分かったらお前に踏まれた尻尾の慰謝料としてツナ缶請求してやるんだぞま何も写ってなかったら監督生が寝ぼけてただけってことになるけど 席につけ子犬ども今日のホームルームはホリデーで緩んだお前たちの手綱を引き締める話をする来る2月中旬全国魔法師養成学校総合文化祭が開催されることは知っているなその会場が今年は我がナイトレイヴンカレッジに決定したあれ中は祭りがあるのか 今ざわついた子犬ども年度はじめの9月に配られた年間予定表に目を通していなかったなったわけそんなバッドボーイどものためにもう一度説明してやろう子犬のしつけは俺の役目だからな全国魔法師養成学校総合文化祭とは全国の魔法師養成学校から代表生徒が集結し2日間にわたり美術や音楽 魔法に関する研究発表や弁論大会などが行われる祭典言うなれば文化部のインターハイだ我が校の生徒は4年生になると各魔法専門職の実習や研究調査のために全国へ派遣されるがこの日は4年生たちも戻ってきて成果発表も行われるそういえばあんま気にしたことなかったけど。 俺たち入学してから一度も4年生に会ったことないね学外に研修に行くことだけは知っていたが先輩方に礼を書か,かねえようにしねえとまた全国魔法師養成学校総合文化祭は魔法庁や魔法教育委員会魔法ユニバーシティ魔法関係企業 研究施設、さらには芸能界までもが注目する次世代の才能を発掘する場でもある文化部の子犬どもはよーくブラッシングして毛並みを整えておくようにはあ文化部の祭典か運動部の僕たちにはあまり出番はなさそうだななな、祭りってことはマジフト大会の時みたいに食い物の出店が出るんだぞ。 食いばっかか,かよお前はさてホームルームは以上本日の1次元目は防衛魔法の実践授業だ子犬どもカムヒア子犬の群れか いい度胸が終わりだねいいっすねオッケー浅見姉妹さん。ステイいたっおっとなりすぎ<ん>伏せ<っ>よし毛並みを整えろ断大敵っすステイいく,くよラギ 僕に続けアイアイサー、リドルくん所詮この程度か、うん、退屈させるいたいたそれ、うん、許可しよいい毛並みを整えろレオの先輩が祝ってくださるとは同じ領長の良しみだ、リドル所詮この程度か <laughs> 逃がすか かかってこい <laughs> 退屈させるない,いいだろう反論,はな反論はなしだアマガムさんさあ行くよ <laughs> 伏せ <laughs> 行くよいい,いいんじゃないはいはい、お助けするよ <laughs> 何 <laughs> ほら、僕は誰よりも正しい各領長揃っていますねまたマレウスが来てないみたいだけどすまんな昼休みまでは居場所を掴んでおったのだが放課後になったらふらりと姿を消してしもうた。 ここまで来るとわざとなんじゃないのそう言ってくれるなわしら妖精族の時間感覚は人間とは少しばかり違うのじゃそれにあやつにはちとっと厄介な因果がついて回っておるわ <laughs> かるぜ俺もよく会議があるの忘れてジャミルに怒られちまう <laughs> 今日は副領長のわしが代役を務めるゆえ許されよ あのスカシ野郎がいようがいまいがどうだっていいじゃないかさっさと始めようぜフんフん。では寮長会議を始めますかねてから準備を進めてきた全国魔法師養成学校総合文化祭の開催まで2ヶ月を切りました運営委員長のローズハート君進捗報告をお願いしますはい皆さんお手元の資料をご覧ください 全国の魔法師養成学校から出場生徒、発表内容等の申請を受け付け中です飲食、クラフト系などの販売ブースはすでに定員に達し、募集を締め切りましたん飲食はわかるけど、クラフト系ってなんだ被服、陶芸、彫刻、絵画などあらゆる文化部の作品のことさ展示、販売などを予定しているよライブペインティングや 自主制作映画なども申請があったね。おおどれも見応えがあって楽しそうじゃないか次に、各種弁論大会や研究発表などを行うステージについてですが、3つの特設ステージを校内に設置予定です。運動場にレッド、体育館にブルーム、一番大きなコロシアムにはパープルステージを設営します。ステージ発表については現在、国内外から 各種メディアの取材申し込みを受け付け中なんですがうんどうしたんだよリドル難しい顔してパープルステージで行われる予定の音楽発表会ボーカルダンスチャンピオンシップこのプログラムだけ異常なほど外部メディアからの取材申し込みが殺到しているんだああ それはそうでしょうボーカルダンスチャンピオンシップ通称 VDC は全国からえりすぐりの歌唱力を持つ高校生が集まる世界的な大会ですから音楽発表会というから僕は合唱コンクールのようなものかと思っていたのだけどそうね VDC は当初総合文化祭内で開催されるただの合唱コンクールに過ぎなかったでも時代の移り変わりとともに 音楽表現の多様性を取り入れ続けた結果歌唱の他にダンスや演出も含めて評価対象になり大会はどんどん様変わりしていったそれで近年ではプロの登竜門とまで呼ばれる音楽の祭典になったってわけ優勝チームが観客のリアルタイム投票で決まるところもやらせ感がなく非常に盛り上がりますしここから新たなスターが誕生することも少なくないしかも 今年はビルさんが出場予定ですメディア関係者が群がるのも当然かと <laughs> そうなのかいおや学年首席のリドルさんなら流行りの話題にも詳しいかと思っていたのですがビルさんの世界的人気をご存じないのですかいちいち引っかかる言い方をするやつだな君は僕だって ビル先輩が芸能活動をしていることくらいは知ってるよええビルさんはファッション誌のモデルから映画俳優まで幅広く活躍されている大人気タレントですファッションウィークが始まれば有名ブランドからのオファーが殺到し昨年の秋冬シーズンはランウェイ登場回数ナンバーワンさらに高校生ながらフォロワー数500万人超えの間近メグラマーであり彼が紹介した商品は たちまち市場から姿を消すと言われています。いわゆるインフルエンサーというやつですね。へえ、すごい人気なんだね。<laughs> 相変わらずよく回る口ね、アズール。 相変わらずよく回る口ねアズールそんなの当然すぎて自慢にもならないわ大げさに騒がないでくれるああインフルエンサーといえば今年の VDC はビル氏だけじゃなくあのネージュリュバンシェも出場する予定なんでしょ何日か前にネットニュースで騒がれてたそらメディアも飛びつきますわなネージュリュバンシュ。ああ 確かに数日前に登録申し込みがあったねロイヤルソードアカデミーの代表生徒で2年生か <laughs> おお明治といえば愛らしい顔立ちと素朴な人柄で好感度ナンバーワンの人気俳優じゃろここ最近テレビやネットで顔を見ない日はないくらいじゃまさかロイヤルソードアカデミーの生徒だったとはそれリア充憧れの的って感じ つかディア・サムニアの人でもテレビとか見るの <laughs> 当たり前であろうわしらとてハイスクールに通う学生だぞドラマも見るしゲームもするわいへえ意外っすわビル・シェーン・ハイトくんとネイジュ・リュバンシェくん今年のボーカルダンスチャンピオンシップは世界的人気を誇る2人の芸能人が出場する 過去最高の注目度と言っても過言ではありませんローズハート君当日のトラブルを避けるためにも準備は入念にお願いしますよあはいなんだか思っていたより大変なことになりそうだ運営に不手際があれば押し寄せたファンによる暴動が起きる可能性もあるリドルさんご不安があるなら私が特別に力になりますよ 何せ両対抗マジフト大会の騒ぎで得たノウハウがありますのでおいタコ野郎そのペラペラよく動くしたかーカス火物にしてやろうかおお怖い <laughs> 手伝いは必要ないよアズール君に特別な借りは作りたくないからね後で何を対価に要求されるか分かったものじゃない 自分の担当業務だけきちんとこなしてくれおやそれは残念気が変わったらいつでも声をかけてください慈悲の精神でいつでもお手伝いしますよううん、うん、何か困ったことがあったらすぐに声をかけてくれよリドルいつだって力を貸すからさううん、うん、祭りの当日が待ち遠しいぜ 陽キャは毎日楽しそうでいいですな。僕なんかどうすればステージに立たずに研究発表できるかで、毎日頭がいっぱいだってのに。僕が舞台に立ったら、会場中から。え髪燃えてないもしかしてシュラウドけのどんな不気味な研究をとか、ひそひそされそうで。ああ、ら拙者のような陰の者のには人前で発表とか難易度 EX すぎ。イデア先輩。 研究者本人がステージに立つのは発表会のルールです例外は許可できませんからねはい出たリドル氏の固有スキルルール厳守それマジで合理的じゃないと思うんだがだいたい僕のギーク丸出しボソボソトークより合成音声ソフトの方が絶対スムーズで聞き取りやすい今僕たちとは普通に喋れていますよねし知知り合いとのオンライン通話と 見知らぬ人に囲まれる研究発表を一緒にしないでくれます発表後の質疑応答とかは普通に無理なんだが開催までまだ約1か月以上ありますまず大きく口を開けて堂々とはっきり喋る練習をなさっては僕でよければ放課後訓練に付き合いますが <laughs> とと当日までに自力で何とかするから結構です鬼教官リドル氏の特訓集会イベとか絶対嫌だよ よろしいイデア先輩の堂々たる研究発表を楽しみにしています運営委員会からの報告は以上ですでは本日の領長会議はここまで閣僚当日に備えて準備を進めてください <laughs> ミラミラ 教えてちょうだいはい何を検索しますか今この時最高に美しいのは誰美しいメンション数第一位アカウントについてのウェブ検索結果はネージュ・ルバンシェですネージュついにこの時が来たわ申し訳ありません聞き取れませんでした 腹減った午前中に体力育成がある日は昼休みまでが長く感じるんだぞ体力育成があってもなくてもお前は毎日腹減らしてるじゃんあなんだ食堂の壁際に人だかりができてるなえー、っと全国魔法師養成学校総合文化祭ボーカルダンスチャンピオンシップ、出場メンバーオーディションああ 総合文化祭で行われる音楽発表会のことか。毎年テレビで放映されてたからたまに見てたけど、選抜メンバーってオーディションなんだ。来たれ、歌自慢、ダンス自慢、プロデビューのチャンスあり、全国の高校生の頂点に立つのは君だ。なお、大会で投稿代表チームが優勝した場合、メンバーに優勝賞金の500万マドルを山分けいたします。 500万マドルを山分けそうなんですよ豪華でしょうわあびっくりした学園長いつも思うけど急に出てくんのやめないおや失礼脅かしているつもりはないんですがこのボーカルダンスチャンピオンシップに500万マドルもの賞金が出る理由それはたくさんの企業がスポンサーとしてこの大会を支援しているからです VDC はそこいらの軽音部のコンテストとはわけが違う優勝チームにはさまざまな芸能事務所や音楽レーベルからデビューのオファーが殺到一躍トップアーティストの仲間入りも夢ではありません学園の名誉のみならず己の未来をかけた本気のミュージックバトルなんですより多くの精鋭を集めるためにもご褒美は豪華でないとねなるほど。 スポンサーからすればここからマドル箱スターが生まれるなら500万マドルくらい安いもんってことね500万マドルあれば1つ300マドルの高級ツナ缶がいっぱい買えるんだぞて待てまて賞金はチームメンバーで山分けたって書いてあるだろ例えばチームが4人だとすると1人 500÷4÷130 125万マドル300マドルのツナ缶なら4,000個以上買えるフュー4,000個ななおれはこの大会に出たいんだぞ学校によっては合唱部や軽音部所属の生徒から代表を選ぶそうですが我がナイトレイヴンカレッジは。 全生徒からオーディションで代表を選びます本気でぶつかり合って一番強いやつがてっぺんに立つってことっすねもちろん本気の生徒は大会を見越して昨年から準備をしているとは思いますがスターを夢見る権利はいつ誰にでもあるかと思いましてね <laughs> どうです私優しいでしょ 在学生なら誰でもこのオーディションを受ける権利はありますよ今年は誰が代表になるか楽しみですねー <laughs> <laughs> オーディション審査の課題曲はピースオブマイワールド 参加申し込みは3の A ルークハントまでか。ええー、面白そうじゃん。今度の文化祭、俺ら運動部は裏方作業ばっかで楽しくなさそうだし、試しに受けてみね。もし受かれば、会場設営とかしんどい裏方作業を手伝わなくても良さそうじゃん。優勝して臨時収入が入れば、家計が助かるかも。いや、しかし、運動は苦手じゃないが、 歌と踊りは全然やったことがない課題曲の「ピース・オブ・マイ・ワールド」去年めちゃ流行った曲だから間近めに踊り方の解説動画とかいっぱい上がってるじゃん簡単なやつならパパッと覚えられるでしょほなこいつがスマホもらったから最近は間近め見られるんだぞよーし俺様も練習してオーディションを受けてやるんだぞ 僕はやめておくオーディションを受けたところで受かる気がしないしなああノリ悪まず真剣にてっぺん狙ってないやつが冷やかしに行くべきじゃないオーディション受けるくらいそんな身構えなくてもいいと思うけど <laughs> それにお前らがオーディションに落ちた時慰め役も必要だろあこら落ちる前提で話すんな <laughs> 見とけよ絶対受かってやっから そうだぞ賞金とつな缶は俺様のものだはいはい。あ僕たちのクラス、次の授業は魔法薬学だったよな。僕今日は日直なんだ。実験室に機材の準備をしに行かないと、ぐずぐずしてたら食べる時間がなくなる。早く昼飯を注文しよう。させ、もう腹ペコなんだぞ。 昼飯で腹いっぱいになった後の授業って眠くなるんだぞ実験中にウトウトして魔法薬爆発させんなよなああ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  なんか急に汚くなったなめごく歌えで言われてもうわ、無理だじゃん誰